ってことは危ないもんな。高い？鍵ってこんななんだ。わかんない。こういうのだとお尻痛い？お前のお尻尖ってからお尻痛いの？雲ばっかだからこっち見えないよ。木も見えなくなったもんな。木見える。置くとこないよ。これ木だよ。木じゃないよ。この点々がさ、星になるんだよ。こういう点々星なの？そういう意味でこれ木だよ。ああ、星が綺麗でわー。何落とした？ジュース？どっち？乾杯したらリンの石がついてくるから入れ方大変でしょ。まだだよ。リンゴ入ってる。あったかくていいね。お尻痛い？お前のお尻尖ってからお尻痛いの？大丈夫。そこでいいの？ダメ、真ん中来ないでしょ。開けたい？もう見えなくなったもんな。木見える。まだだよ。リンゴ入ってる。あったかくていいね。